Oi, bom dia. Eu só vim falar aqui uma coisa, que eu comecei a errar, tá? Eu comecei errando. Ou seja, se vocês verem uma parte que eu errei, só ignora.
溢れ出す情熱を胸にどこまで行けるわからないけれど僕は今探し始めた映し向き上げて果てしないくつつつ世界へ溢れ出す情熱を胸にどこまでも行くよまだ見ぬ光求めそのいざ手を伸ばして風を切り裂いて己の地図を描いてゆけ右も左もくちゃくちゃに荒れた海のような時代築き上げた価値観さえも崩れ去ろうとした順番のした先がタクシーの角からんでどうせどれにもわからないんだ深く息を吸い込んで瞳閉じれば浮かび上がるのは魂の示す道いざ手を伸ばして風を切り裂いて暗闇を蹴飛ばして今僕は僕のために君は君のためにそうなの己の地図を描いてゆけ勝利のいい子が選ぶ人が僕じゃないとしても何かが下に待っているそう信じたからたとえそれが負けた犬の無様なと覚えたっていつか彼に吠えてみせるよ深く息を吸い込んで瞳閉じれば聞こえてくるのは魂を弱さ歌今いる居場所が